にちは。劇作家の重信です。演出家の土井です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、演技を褒めて褒めて褒めまくるということで、コーヒーいかがでしょう。第4話いきたいと思います。よろしくお願いいたします。お願いします。はい、2話ぶりですね。戻ってきましたね。コーヒーいかがでしょう。2分ぐらいのところなんですけど、はい、もうこの辺で、ね、やっぱね、あの中村さんの受けがね、うん、あのもうことごとく良いんですよね。うん、あのいろんなとこからボールが飛んでくるんですけど、あの、うんうん、中村さんすごく、うん、なんだろうな、こう入れて、うん、で、響いた分だけを相手に返していたと思いました。うん、これ素晴らしかったと思いますね、この辺。そうですね。いや、まあ、子供だったりとか、友達だったりとか、ポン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 っていろいろ入ってきて、それを返していくってところでしたね。はい。よかったと思いました。で、うん、10分ぐらいのところ、はい、中村さんと、うん、野間口さんの初めてコーヒーを飲んで会話するところなんですけど、うん、ここもね、なんていうのかな、無理せずに、うん、中村さん無理せずに、うん、やってるね、綺麗な交流だったんですよね。うん、素晴らしかったと思います。うん、そう、なんかそうですね、こうね、硬質な感じじゃなくて、こうやっぱ染み渡っていくような感じの、うん、なんかこう相手にこう無理に入るんじゃなくてスーッと入っていくような感じでしたよね。素晴らしかったと思います。うん、で次がね、はい、お話が、まあ、変わるんですよね。はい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 。で中村23分ぐらいのところなんですけど、はい、中村さんと三浦さん の、はい、コーヒー豆について話すところ、うんうん、これすごくね良かったですね。ここまで体が響いてるし、で、うん、これ今回は、ね、柔らかく響いてるというか、お互いリラックスして響いてるので、うんうん、ここすごくねいい交流だったと思いますね。素晴らしかったです。そうですね、まあ多分窮地の中でプライベートな、うん、ちょっとプライベートの空間でっていうところだから、なんかちょっとリラックスした感じでってなってるんでしょうね。はい。で30分ぐらいのところ、はい、三浦さんの全然相手にされないところ、すごいね、いろんな響きがね三浦さんの体に今出てましたね。素晴らしかったと思います。繊細な、やっぱ三浦さん繊細な方なんですね。なんか素晴らしかったと思いますね。そうね、ね、教室の人たちがね違うところで盛り上がっていっちゃうっていうね、辛いところですね。はい。で、まあ、それの流れでですね、36分ぐらいの訴えるところ、うん、さんがその生徒さんたちに訴えるところもね、すごいね、ここはね強い行動を出してるんですよね。うんうん、だから本当にびっくりするぐらい繊細で響きのある方なんだなって思いましたね。うん、素晴らしかったです。まああれですね、前のシーンを受けてっていう多分ところですよね。うん、うん、よかったと思いました。うん、なんかこうね、多分その前のシーンだけじゃなくて、ね、なんかいろんなことが積み重なってきてそれが爆発するっていう、うん、溢れ出しちゃうってところでしたね。はい。いやー、よかったね今回もね。うん、面白かった。うん、そう、最初野間口さんがキッチンで料理作ってて、奥さんがまず見えないところでやってたじゃないですか。うんうん、俺奥さん人形とかだったらこれどうしようと思ってたんですけど、わかる。ちょっと最初怖かったよね。そうですね。そうそうそう。そうそう。あ、人間だ、よかったってちょっと思ったんですけど、でもそれをまたちょっと最後でね裏切られるね、ところでしたね。あとね、磯村さんが最後バッて出てくるじゃないですか。ちょっとね、俺見ててバッてびっくりしたんですよね。磯村さんがおそらくこう行動としてこうびっくりさせようっていうのがあるから、こっちにもガーンって刺さっちゃったんでしょうね。車の上からバッて出てることね。最後なんかこう中村さんが板挟みで終わったよね、最後ね。そうですよね。なんかね、天使と悪魔両方来るみたいなね、なんかそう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 なんですよね。あと磯村さんあれですよね、大河ドラマ青天を衝けでは将軍様ですけど、ね、こっちではヒャッハーしてましたけどね。いや、やっぱね、やっぱあるんだろうね。まあね、あのね、うん、撮影自体その同時どっちが先かちょっと分かんないですけど、ね、いや、すごい振れ幅ですよね。面白いね、すごいすごい。大河ドラマ見てると全然ヒャッハーしてる感じじゃないですけど。ちゃんとしてるもんな。全然当たり前のことなんでしょうけどね。いや、すごいなと思ってね、そう見てましたよね。はい。はい。というわけで、はい、コーヒーいかがでしょうの第4話でございました。ありがとうございました。はい、この動画少しでもいいなと思った方はチャンネル登録、グッドボタン、コメントなどなどしていただければと思います。どうぞよろしくお願いいたします。お願いします。